も赤字赤大瀬尾赤押しましょうしゃーさん今回火の豚人形町駅前店ということで、はい、日本橋にある火の豚さん、今回2回目の交番でございます。なるほど。では見ていきましょうね。あの日比谷線、浅草線人形町からなんとですね、うん、1分以内なんですよ。めっちゃアクセスいいな。で、まあ、2月にですね本店で大食い企画やりましたよね。そうですね。そっか、あれ以来火の豚さんとしては4ヶ月ぶり、うん、で、人形町店はこれ2年ぶりということで、だいぶと久々ですね。オープンした年に行ったんですね。はい。ということで食券見ていきましょうね。ラーメンフュージョン、まぜそばフュージョン、つけ麺フュージョンありますけど、もちろんフュージョンというのが、うん、あの蒙古タンメン中本の、あそうか、そうそう、麻婆が乗るよというもので、うんうん、味付けのスープはちょっと二郎ですよというような、ことですね。つけ麺フュージョンを今回は選択しております、うん、なるほど。これまではラーメンとかまぜそばを僕はいろんな店で頼んでたんで、うん、いやちょっとどんなもんが来るかっていうのはちょっと見てください。こちらです。うわ、大人気が豚まし、豚まし、味玉、うずら、ソーセージ、丸めターノだなんて書いてありますけども、丸めターノね、はい、丸めターノ、丸めたものなんですけど、うん、なんと今回これ以外を全てサービスしていただいたという、ありがとうございます。太っ腹、すごい。ところがそんないっぱい来てるもんで、大盛り券を買い忘れるミスということでね、250g、 言えばよかった、ね、すいません、ミスったんですけど、ね、言えなかった、ね、ありがとうございます。はい、マシマシや油と辛めの氷ないんですよ。あー、なるほど。なんで図らずも、まあ、あの具材をすごい楽しむという回になってますね。こっちが本体だもんな、完全に。一口でいきましたね。あ、一口で、はい、このデカ豚を、言っております。いやー、いいよねデカ豚ね。そして間髪入れずに麺をいきますね。これはちょっと特徴的なツルツルのね、喉越しがいい平打ち麺なんですね、うん、これね、引き締まってますね。濃いめのつけだれ絡んで美味しい、うん、この時点ではまだあの麻婆に絡めておりません。じゃあまだ普通の二郎を決める。そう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 。あ、ここでここで まずは麻婆野菜からたっぷりとですけど、そうなんですよ。これね、麻婆の旨味加速させるからの鮭野菜、これ鮭野菜が合うね、やっぱりね。確かに、野菜だからよりも、うん、まあどんどん食っていきますけども、とにかくこれ辛いんですね、結構ね、うん、ところがその辛さがうまいというところ。なるほど、いいね。ね、ここでですね、はい、ちょっと見てほしい。はい、はい、ねえ、うん、探してますね、これね。なんかね、すいません、あ、ニンニクと生姜が入ってないかも。そうですね、入ってなかったですね。あ、これは言えるんですね。これはちょっと言いました。大盛りは言えなかったけど、大盛りはちょっと、はい、もう作っちゃってたんで、うん、はい、あ、こちらはそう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 、でも途中からいつも入れるから、まあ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 、いいところで気がついたんですね。はい、よく気づきましたね。気づきました、これは。まあ、もうあの麺入れなくてもね、こっち側にある具材だけでもう十分うまい。いけちゃうよね、もうね。これ本当に美味しいですこれね。スパイスに効いた麻婆、そして生姜がね、麻婆と非常に合うので、これぜひやってほしい。これ、あ、そうなんだ。生姜コーラ無料でできますんで、入れてください、これはぜひともお願いします。はい、そして来ました、あ、出た、ソーセージ丸めターン、丸めターンですね、これがね。つけまして、はい、咀嚼。越谷で僕はね、豚キャンディーという同じ形のものを食べたんです。あ、前にいましたね。そうそう、それとちょっと食感や味違うんですけども、こちらもバリバリで美味しいね。あと、まあどんな風に食べようかっていう、このなんちゅうか、うん、冒険心みたいなものも、うん、これのあの、まあね、特徴だと思いますよ。まあ、ペロペロ舐めてもいいし、本当のキャンディーの見たことないけども、しょっぱレベルは4ということでね、4です。高めだね。あの、少しこうね、発酵したような味も来るようなのが特徴的だったかな。はい。で、デフォルトの漬け汁はどっちかっていうと中本のような旨味がこうすごい効いてるスープなんですけども、この卓上返し入れるとね、ちょっと二郎寄りになるんだよね、醤油が強まって、うん、そこがちょっと面白いところだね。あの、辛めコールがないんで卓上でやってください。はい、ここで味玉を割っていく。そうなんですよ、ザ半熟です。はい、あの、とてもバランスのいい茹で方をされてるんですね。何秒ぐらい茹でたらこんなになるのかな。うん、ちょっと今度調べてきます。調べてきましょう。はい、自宅でやって。いや、僕は聞きます。あ、聞くんかい。あ、聞くんだ。申し訳ないね、わざわざ。まあ、返しをつけてね、しょっぱ味玉。でもいいかもね、これね。早速、黒胡椒。奥にね、ずっとペッパー映ってました。あ、本当だ。手前から取ります。ね。染み込ませた胡椒豚を作って。ね。奥さんうまいよみたいな顔してた。手を添えてね。井戸端会議の。てなことやってごちそうさまでした。は
ありがとうございます。ねえ、この日どっしゃ降りだったんで。あ、そう。すっごいあったかく食べれましたよということですね。マシマシレベルは 87.275 です。まあことになりましたね。いや、すみません、本当今回はだからもうご厚意であんなにサービスしていただいて。いや、すごいですね。つまり何が言いたいかというと、日野豚さんも太っ腹ということなんですよ。太っ腹。まあということでね、日野豚さん、まあ人形町と越谷と、本店、久喜か、久喜本店と今じゃあ都内唯一。まあそうだね、あの立ち替え店なくなっちゃったんで。あ、なるほど。というわけで皆さんもね、ちょっとこの、あの雨の期間続いてますけども、食べたいと思ったらぜひ人形町へお越しくださいまし。ごちそうさまでした。Thank you.